4分間、新快速、安い雪が12両参ります。危ないですから、黄色い電気ブロックまでお下がりください。3番乗りは、お客様にお願いします。ホームの端を歩くことは、走行中の列車との接触や線路への転落の恐れがあり、極めて危険です。駅カッパラーメンをお知らせいただくが、その方にご利用をおかけください。皆様のご協力をお願いします。18時7分発普通京都行きは2番乗り場から発車します。まもなく2番乗り場に18時7分発普通京都行きは4両で進みます。危ないですから黄色い点字ブロックまでお進みください。2番乗り場に電車が進みます。ご注意ください。好きじゃないでしょ。次は瀬田です。
田です。東大口左側です。まだ安全知ったらいいな。安全確認。お客様にご案内いたします。ただいま石山出出間におきまして踏切の非常ボタンが取り扱われているため、この電車は津田駅にて出発を見合わせます。踏切の安全の確認ができ次第運転再開いたします。恐れ入りますが、発車までしばらくお待ちください。繰り返しお客様にご案内いたします。ただいま石山出出間におきまして踏切の非常ボタンが取り扱われておりますため、安全の確認を行っております。まずこの電車はただいま瀬戸駅におきまして発車を見合わせております。踏切の安全の確認が取り次第再開いたします。恐れ入りますが、発車までしばらくお待ちください。繰り返しお客様にご案内とお断りを申し上げます。ただいま琵琶湖線内石山出出間におきまして踏切の非常ボタンが取り扱われていますため、安全の確認を行っております。そのためこの電車瀬戸駅にて出発を見合わせております。踏切の安全の確認が取れ次第運転再開いたします。恐れ入りますが、しばらくお待ちください。繰り返しお客様にご案内とお断りを申し上げます。ただいま琵琶湖線内石山出出間におきまして踏切の非常ボタンが取り扱われておりますため、駅係員が安全の確認を行っております。そのためこの電車は瀬戸駅におきまして出発の見合わせております。安全の確認が取れ次第運転再開いたします。恐れ入りますが、しばらくお待ちください。
お待たせいたしました。安全確認が取れましたので運転再開いたします。では、お客様ご注意ください。乗車機発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お待たせいたしました。次は石山です。先ほど琵琶湖線内石山出デカにおきまして踏切の非常ボタンが取られておりましたため安全の確認を行っておりました。そのためこの電車一時的に瀬田駅におきまして出発を見合わせておりました。瀬田駅5分遅れで発車しております。お急ぎのところご迷惑をおかけいたします。お詫び申し上げます。次は石山です。お待たせいたしました。まもなく石山です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。電車の到着が遅れましてご迷惑をおかけいたしました。お詫び申し上げます。新快速電車は次増田のホームの向かい側1番乗り場から発車いたします。京都方面を急ぎのお客様は新快速電車をご了承ください。石山です。電車の到着が遅れましてご迷惑をおかけいたしました。到着の電車は普通電車の京都行きです。入り口に分かれてご乗車ください。2番乗り場普通電車の京都行き発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。京都行きドア閉まります。ドア閉まります。ご注意ください。次はゼゼです。
左側です。お降りの際は足元にご注意ください。京阪線はお乗り換えです。電車が通過します。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。4番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。改札姫路方面安心行きは3番乗り場から発車します。電車は